はい、皆さんこんにちは、亀の子あたしです。はい、今回ですね、偶然限定のスマッシュ発見。はい、今回ね、皆さんに紹介するやつが、まあ自分も動画でね、まあたびたび紹介している限定のスマッシュになります。まあ各店舗とか各地域とかもものすごいいろんなね、種類があったり、まあ同じ色の中でもブワーっていろいろたくさんあったりするんですけど、はい、今回ね、皆さんにね、紹介する、まあ自分が見つけたやつが赤色と白色のやつになります。はい、赤白、これもそれぞれね、まあいろんなカラーがあるんですけど、はい、まあ自分もですね、見つけて即座にですね、まあいろいろ自分がまとめたやつとかもじーって見てると、今回のやつ、まあ被ってないんで、おそらく新しい限定かなとは思うんですけど、ちょっとね、自信の方がない感じです。まあ、もし間違ってたりしたらですね、まあ、下のところのコメント欄とかに、まあ、書いていただけると、まあ、嬉しかったりもするんですけど、はい、まあね、そこのところ、夏の時ですね、まあ、2021年の夏の時行った時は、まあ、なかったような気がして、はい、まあ、秋にですね、まあ、行った時に、まあ、偶然見つけたという感じになります。まあ、そんな感じで、まあ、この動画を収録しているのが、まあ、2021年の、まあ、11月の、はい、まあ、中頃あたりなんですけど、まあ、そうですね、今回のやつなんですけどね、ちょっとね、地域性があったりするんですよね。なんで、この動画をお聞きの方が、まあ、どこに住んでらっしゃるかちょっとわかんないんですけど、はい、まあ、西の方で、そうですね、まあ、広島とか、そういう中部とか、あとは九州あたりのエリアの方は、はい、まあ、普通に行くことができるかなと思うんですけど、ちょっとですね、関東とか東北の方に住んでおられる方は、ちょっと入手が難しいやつになるんじゃないかなと思います。まあ、その辺も含めてですね、まあ、今回のやつ、まあ、いろいろと紹介したいんで、まあ、ぜひですね、今回の動画も最後まで聞いていただいて、いいねとチャンネル登録の方を忘れずにしていただけると嬉しいです。ということで、今回も最後までお楽しみください。それでは、スタートします。はい、ということでね、まあ、今回ですね、まあ、買ってきたやつ、またパッケージの方に戻したんですけど、それがこちらになります。じゃーん。はい、まあ、こんな感じの、はい、まあ、紅白の、まあ、スマッシュなんですけど、いかがですかね、今回のやつ。はい、まあ、パッと見の印象なんですけど、個人的にはですね、結構これかっこいいやつになるんじゃないかなと思います。はい、まあ、結構白は白で、まあ、いっぱいあって、赤は赤で、まあ、先ほど言ったようにいっぱいある感じなんですけど、まあ、その中でも結構これいい感じの個人的にカラーなんじゃないかなという感じです。ですね、まあ、今回のやつの、まあ、特徴なんですけど、このグリップのところのゴムですね、ここのところが両方とも半透明のやつになってます。まあ、最近この半透明になったやつ、なんか限定でちょっと見かけるようになってきましたよね。まあ、ここは不透明なやつもあったりとか、なんか黒いやつもあったりとか、まあ、いろいろある感じなんですけど、今回こんな感じで、半透明なやつで、まあ、軸が、下のやつが突き上がってるような、まあ、そんな感じの、はい、やつになってます。で、上のところもこれ白と赤綺麗にパッて出てますし、ロゴが今回黒で、で、このクリップのところが白の方は銀で、赤いやつは黒になってるというような、まあ、こんな感じのやつになります。はい、結構ね、もうすでに持ってられる方とか、まあ、いろいろと自分みたいにですね、まあ、調べた方は結構デジャブ感みたいなのがね、結構あるような感じはするかもなんですけど、まあ、見比べてみるとちょっと違ってるかなっていうやつでした。はい、でね、まあ、パッケージの方なんですけど、これはそうですね、まあ、結構いつも通りみたいな感じですね。まあ、下のところに一応リミテッドって書いてあるんですけど、はい、どこどこ限定みたいな、まあ、そういうような表記とかはまあない、単純にリミテッドだけ書いてあるような感じになってます。で、真剣に関しても、まあ、いつも通り限定の、まあ、0.5 になってますね。はい、もっとね、0.3 とかね、ボールペンとか出てもいいとは個人的には思うんですけどね。はい、まあ、一応0.5 になってます。はい、で、まあ、後ろのところもね、これ結構まあいつも通りな感じなんですけど、型番が一応こんな感じになってます。この左側に持ってる方がこの白い方なんですけど、はい、まあ、白の影響かな、なんか XQ1005、これはまあいつもと一緒な感じなんですけど、その後ですね、はい、W7、これ I なのかな、1なのかちょっと分かんないんですけど、まあ、1で今回書いてます。はい、で、まあ、こっち側ですね、赤の方が、まあ、B71 になってる感じかな。はい、まあ、B と W の差ぐらいですね。はい、ね、値段に関してなんですけど、まあ、1000円にまあ四角が関わってあるんで、まあ、これがそうですね、税抜き価格になります。はい、まあ、結構載せてるところとかも中にはあったりするんですけど、これはあんまり載せてない例で、まあ、いいかなと思います。はい、で、まあ、下の説明に関しては、これはまあ普通ですね。まあ、普通のスマッシュのことが書いてあるんで、まあ、省略します。まあ、ご注意もそんなに大したこと書いてないんで、まあ、省略したいなと思います。はい、というような感じのね、まあ、こんな感じのやつがまあ売られてました。じゃあ、お店の方でね、どんな感じで売られてかっていうのを、まあ、重機の方を出したいなと思います。はい、それがこちらになります。
はい、まあこんな感じで売られてました。はい、まあ自分が見たお店では上のところがまあ白がこういう風に並んでて、まあ赤のやつが下にこういう風に並んでた感じになります。はい、まあ白と赤がこんな感じで、まあ半分にセパレートするな、まあこんな感じのデザインになってるやつですね。はい、じゃあちょっとねこれ上のところをですね、もうちょっとあの拡大したやつを出したいなと思います。はい、それがこちらになります。はい、じゃあちょっとこれ拡大したやつがこんな感じです。まあ一応この値札の方にはまあ白軸赤軸という風に書いてあったんですけど、はい、まあ今回のね商品なんですけどね、なんかあのホワイト軸とかなんかレッド軸とかなんかあの軸にシールとかが入ってある例もあるんですけど、今回のやつねちょっとねあの貼ってなかったんでね、はい、あのまあ製品自体にはこの白軸赤軸のちょっと表記はなかったんで、ちょっとその辺をねあのまとめのところではまあ省略して書いてる感じになります。はい、まあこんな感じで売られてました。あとはまあ余談なのと、あとはあのまあ自分買わなかったんですけど、これ後ろのところですね、はい、ここのところにあのアルファゲルスイッチのなんかオレンジのやつ映ってますね。これあの限定なのと、あとはあの最近ちょっとあの都会の方でもあの見かけなくなってきたんで、まあぜひですね、はい、あのまあ気になる方とかオレンジ好きの方とかね、はい、まあこういうやつあるよっていうのをねあの知っていただけるといいなと思います。はい、ということでね、まあ今回のやつなんですけどね、ちょっとねあの情報の方で、ね、もう先に出したいなと思います。はい、それがこちらになります。じゃん、はい、まああまりあのないんですけど、まあ一応あの5秒間スクショタイムの方を設けてあのまあスタートしていきたいなと思います。はい、いきますよ、よーいスタート。はい、ということでね、まあ、あの今回のやつなんですけど、これねあの泉夢タウンっていう風な、まああのそうですね、まあ、ちょっとこれあの地域性があるんですけど、まあ、そこのねあのお店系列のところで見つけました。まあ、詳しくどこっていうのはちょっとあの控えたいと思うんですけど、はい、まあ、ペンテルの、まあ、スマッシュです。でこれね値段なんですけど、今回良心的な価格ですね、まあ、1000円に、まあ、税が入る、まあ、1100円です。でこれ発売がおそらくなんですけど、まあ、冒頭でも言ったんですけど、夏の頃見かけなかったんで、まあ、秋ぐらいからまあ出てきたんじゃないかなという感じなんですけど、ちょっと分かんないんでハテナにしてます。で今回のやつ仕様なんですけど 0.5 ミリです。で、まあ、色があの白と赤の軸になります。で白軸の方がまあこんな感じですね。はい、まあ、この W と B の違いぐらいなんですけど、白軸と赤軸があります。でね、まあ、このね泉夢タウンというところなんですけど、これあの、まあ、株式会社泉系列のお店でまあ発見しました。でこの株式会社泉っていうのが広島県広島市にまあ本社を置くスーパーマーケットチェーンをまあ展開する企業になります。でねここはね結構まあ展開するまあ大きいお店で、まあ、夢タウンが一番数が多いのかな。であとは夢マート、夢モールみたいな感じで、夢なんちゃらっていうのはなんかそんな感じのあのところいっぱいあの出されてます。でまあそれがですね、まあ、中国四国九州エリアでまあ展開されてる感じなんですよね。はい、まああの関西までぐらいかな、愛知県とかその辺はちょっとなかったような気がするんですけど、はい、まあそこからもう西側ですね、はい、まあそこのところの方はまあ今回のやつ、はい、まあ見つけることができるんじゃないかなと思います。でグリップのね部分に関しては今回のやつ半透明にまあなってるのがまあ特徴ですね。まあ、これグリップの部分というか、まあグリップのゴムの部分ですね。はい、まあ、こんな感じになってるやつになります。はい、じゃあこれをね、まあ、置いておきましてですね、まあ、今回のやつ、はい、中身の方ですね、まあ、ちょっと出していきたいなと思います。まあ、ここのところがちょっと止まってるんですけどね、はい、あのまあ、カッターナイフであの、まあ、事前にちょっと切り込みの方を入れまして、はい、まあ、中を取り出しやすくしてます。ということでね、まあ、あの白とねもう赤のやつをこういう風に取り出してみるんですけど、はい、まあ、今回のやつはまあこんな感じになってます。じゃあちょっとね拡大の方していきますね、ぐーっと。はい、まあ、こんな感じで非常に綺麗な白軸になってます。はい、で刻印のところはまあ黒になってますね。で、まあ、ここのクリップのところは艶消しのこんな感じのシルバーになってます。まあ、蛇腹部分のノックのところはまあ黒になってて、上のところは特に 0.5 とかそういう表記はないですね。まあ、これあの吸盤のやつだとこれ 0.5 とかあの表記がついてるやつとかもあったりします。でコード表示窓は中のところが白でまあ黒の印字になってる感じです。でこのグリップのゴムのところですね、まあ、ここが半透明で、まあ、軸のやつがまあ透けて、まあ、見えてるという感じになってます。はい、まあ、こんな感じですね。はい、まあ、軸のカラーがこういう風に透けるような、まあ、おしゃれな感じになってます。これ結構最近のあのスマッシュに特徴的な感じですね。はい、まあ、コード表示窓のちょっとあのコードもちょっと見てみましょうか。はい、まあ、こんな感じになってます。上が 2H で、あ、違うわ、4H まであるのかな、 4H から 2B までですね。はい、まあこういう風にあるような感じになってます。でまあ刻印のところとまあちょうど合うところがまあ HB になるという感じですね。
はい、でまあ、先端はまあこれいつも通りですね、まあ、あの 4mm のガイドパイプが来てて、もうこの口金とこのグリップのところはこれ一体型になった、まあ、こんな感じの、はい、やつが来てるのが特徴になります、まあ、ガシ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 書くことができるというふうなね、はい、まあ、いつも通りの、まあ、スマッシュで、まあ、色がこういうような感じになってるというやつになります。はい、ということでね、じゃあ赤い方を見ていきましょうか。はい、赤い方はまあこんな感じになってます。まあ、赤軸、まあ、綺麗な赤軸ですね。で、まあ、この刻印がね、なんかちょっと薄いようなやつもあったりするんですけど、これははっきりした、まあ、黒の刻印が出てるなと思います。で、まあ、艶消しのブラックの、まあ、このクリップに、まあ、ブラックのこのノック部分ですね。はい、で、まあ、コード表示窓のところは、まあ、赤に、まあ、黒のやつがこういうふうに来てます。はい、で、まあ、この、これかっこいいですよね。なんかすごいあの、この透明なやつなんですけど、下のところからね、まあ、赤軸のこれがまあ見えるような感じの、まあ、半透明な感じになってます。はい、赤の方がよりなんか半透明具合っていうのはちょっと分かりやすいですし、こういうふうになんかちょっと回してると、なんかまるで光ってるみたいな感じで面白いですよね。はい、まあ、こんな感じになってます。まあ、グリップのところもこれ、艶消しの黒が着ててかっこいい感じですよね。はい、というのはね、まあ、こんな感じのやつになってるんですけど、じゃあですね、これがですね、はい、あの過去のやつとね、比べてどうかっていうやつ、はい、まあ、それをね、まあ、自分まとめたやつがあるんでね、まあ、その中にね、今回のやつをちょっと組み込んでみたやつがあります。はい、ということでね、じゃあどっちから行こうかなという感じなんですけど、はい、そうですね、じゃあ、 あの白い方から行きましょうか。はい、白い方から、はい、今回のやつ、はい、あのこんな感じになります。じゃーん、はい。まあ、あの前からね、まあ、いろいろとまあ紹介してて、まあ、その中にね、今回のやつ組み込んだんですけど、今回のやつ、この一番下のところにこういうふうに組み込みました。はい、ということでね、じゃあこれもですね、5秒間スクショタイムの方を設けて、まあ、特徴の方を押さえていきたいなと思います。はい、いきますよ。よーい、スタート。はい、ということでね、じゃあ5秒経ったんでね、はい、あの説明していきたいなと思います。はい、まあ、一番まあ見分けつきやすいのはこの一番下のこのグリップのこのゴムのところですね。まあ、ここが半透明のやつって案外実はね、まあ、限られてくるんで、まあ、これとこれぐらいなんですよね。まあ、このやつがまあドンキ限定のやつなんですけど、はい、まあ、これが2021年なんで、やっぱりあの最近あの出てきてる傾向がありますね。はい、まあ、こんな感じになります。あとは結構ね、このグリップのゴムの部分が不透明だったりするんで、はい、まあ、その辺で区別がつくかなと思います。で、まあ、今回のやつがまあ黒と白って割れてるんで、まあ、パンダカラーみたいな感じですね。一番まあこの中でまあ似てるかなって思うのが、はい、これですね、2019年のこのジョイフル限定のホワイトですね。はい、まあ、このね、グリップのゴムのところがこれ半透明じゃなかったらもうこのジョイフルになるみたいな感じと思ってください。はい、まあ、他にもね、こんな感じで非常に似たやつがあったりするんですけどね。はい、まあ、一応ポジション的にはまあこんな感じの行きつけになってます。だからなんかこんな感じでもうすでにね、被ってるやつとかもね、あったりとかもするんですけど、これどうなのかな、なんかお店とかなんかメーカーとかもこれ把握してるのかなちょっと謎な感じなんですけどね。はい、まあ、一応今回のやつ、まあ、こんな感じのポジションになります。はい、ということでね、じゃあ次はですね、この赤色の方ですね、まあ、行きたいなと思います。はい、じゃあ赤色の方、はい、こんな感じになります。じゃあ、はい、まあ、先ほどよりもね、かなり増えましたね。はい、文字もね、ちょっと小さい感じなんでね、じゃあ、スクショタイム、5秒間設けたいなと思います。はい、いきますよ。よーい、スタート。はい、ということでね、じゃあ5秒経ったんでね、はい、説明の方をしていきたいなと思います。はい、まあ、白に比べてね、まあ、たくさんある感じなんですけど、はい、まあ、下のところがまあ今回まあ黒になってるパターン、まあ、この辺はちょっと該当しないですね。はい、で、まあ、黒になったパターンで、ここのところがですね、ゴムのところがまあ半透明になったバージョンなんですけど、これもですね、結構数がまあ限られてくるんですよね。はい、まあ、このコーチャン4のこの限定のやつですね、まあ、下の部分はこれと今回のやつ似てるかなと思います。ただこの上のところがですね、まあ、コーチャン4のやつはこれ銀色と灰色になった感じなんですけど、今回のやつはこれ黒になってます。うん、個人的にいかがですかね。まあ、これらの中でまあ見てみても、今回のやつ結構ね、うん、かっこいい方になるんじゃないかなと思います。まあ、人それぞれまあ好みはあるかもなんですけど、まあ、個人的には結構好きな感じですね。あとはなんかこのグリップのところはなんかメタリックになったバージョンとかもまあ最近のまあ傾向にあるかなとも思うんですけど、はい、まあ、今回こんな感じでまあかっこいいやつが出てきたかなと思います。でね、このツタヤさんのね、この限定のやつ、これね、上のところの刻印がですね、ちょっとね、薄かったりとか、あとはこのね、スマッシュワークスのやつに関してもちょっと上のところがね、なんか薄かったりもするんですよね。それがね、なんかちょっと気になるところなんですけど、じゃあちょっとね、それ出してみたいなと思います。はい、それがこちらになります。じゃーん、はい、まあ、これね、こ
こんな感じで並べてみてもね、なんかここの刻印こうやって薄いんですよね。これスマッシュワークスだったと思うんですけどね。はい。なんかね、こんな感じで薄いのと濃いのがあるんですけど、個人的には濃い方がなんか好きな気もするんですけど、はい、皆さんいかがですかね。はい、まあ、なんかね、こういう風なね、違いがあります。うん、個体差じゃなく、多分これは使用レベルなんじゃないかなと思うんですけど、はい、まあ、こんな感じでね、まあ、いろいろ違いがあったりとか、まあ、わずかなね、本当に違いとかを、まあ、楽しむっていうのが、まあ、このスマッシュなんじゃないかなと思います。まあ、そんなにね、よく似たカラーのやつ持っててどうするんだよって、まあ、言われるかもしれないんですけど、まあ、こういう比較の楽しみとかもありますし、あとはですね、まあ、おしゃれ感覚ですね、まあ、いろんな色持ってたらですね、まあ、いろんな筆箱とか作ることができます。まあ、例えば、まあ、自分も他にこんなやつを持ったりしてるんですけど、はい、なんか新しい筆箱挑戦してみようかなというとき、まあ、その時になんか色をね、まあ、用意するときに、まあ、スマッシュってまだそうですね、まあ、他のペンに比べても、まあ、まだ言っても1000円なんでね、はい、まあ、そういうふうに、いろいろとチャレンジしやすいやつなんで、うん、ファッション感覚で自分は、無理にしない範囲で集めていただけるといいなと思います。まあ、個人的には黄色大好きなんでね、まあ、黄色とか、まあ、大好きで持ってたりもするんですけど、まあ、他にも、まあ、こんな感じで、いろんな素敵な色もあります。あとはですね、まあ、この先なんですけど、ちょっとこんな感じの、まあ、よく似た、まあ、これとよく似たような色とかのリリースとかもまあ決まってたりもするんで、はい、ぜひですね、気になる方はですね、まあ、見ていただいたりとか、あとは自分もね、引き続きいろいろ出たら、まあ、無理しない範囲で自分もね、買ったりとかして紹介したいなと思います。あとはね、もう韓国限定とかでなんかこんな感じの綺麗なね、なんかこんなちょっと高級感あるやつもあったりするんですけど、まあ、個人的にはまあ値段がちょっと上がってもなんかこんな感じの、はい、まあ、もっとかっこいいね、なんかこういうふうなカラーリングのやつ出てもいいなと思いますし、まあ、ボールペンとかね、0.3 とかなんか他にもいろいろ出てもいいんじゃないかなって思ったりもする感じです。はい、あとはですね、なんかね、公式の定番カラーになんかスマッシュワークス的なカラーリングもなんか増えたりとか、なんかスマッシュ事情もちょっとね、最近なんかいろいろあったりもするんでね、まあ、気になる方はまあいろいろと調べてみてもいいんじゃないかなと思います。はい、ということでね、じゃあいろいろね、まあ、喋った感じなんですけど、今回ね、まあ、結構かっこいいやつがね、出てきたなと思います。ただですね、ちょっとね、地域がね、まあ、先ほどまとめたように、はい、割と西勢ですね、まあ、そのあたりの方は大丈夫なんですけど、ちょっと関東勢あたりとか、まあ、それより上のところのね、はい、東北とか、まあ、そのあたりに住んでられる方はちょっと入手が難しいやつになるんじゃないかなと思うんで、まあ、ぜひですね、まあ、気になったらですね、まあ、お友達を活用するなり、なんかいろいろ頼むなりですね、はい、なんかいろいろとしていただいて、まあ、入手の方をしていただけるといいなと思いました。はい、ということでね、まあ、今回の動画はこれで終わりにしたいなと思います。この動画が良かった、参考になったという方はぜひグッドボタンを、でチャンネル登録の方もよろしくお願いします。で、他にもですね、いろいろ面白い動画とか アップしたりしてるんで、見ていただけると嬉しいです。ということで、今回もありがとうございました。バイバーイ。